こんにちは、加藤です。今日から100人100作品公表会スタートしたいと思います。記念すべき第1回目は応募者が君人さん、お父さんですね、4人家族2児の父親ですという方から出品していただいた作品を、ご希望はですね、辛さが5というわけで早速行ってみたいと思います。どうぞ。記念すべき第1回目の出品作は君人さんからお寄せいただいた卓上に置いたリンゴの作品です。今回の公表会は大まかな手順説明しておきます。最初に私、作品を見た第一印象、どんな感じがしたっていう感想を最初に述べたいと思います。その後お寄せいただいたアンケートに基づいて、出品者の方の自己紹介、1年後の目標、解決したい悩み1つ、それから甘辛さの希望、ご意見ご希望、この辺をちょっと紹介した後で、出品作品の制作時間、用紙のサイズ、このモチーフを選んだ理由、好評で聞きたいこと、こういったところを紹介した後で批評好評につなげていきたいと思います。では早速行ってみましょう。まず最初ですね、私この作品、出品された作品を見た時に正直驚きました。見るからに絵を習ったことのない、言ってみれば素人の方にもかかわらず、すごくね、作品に力がある、作品特にリンゴに力がある。そしてこれ多分机というかテーブル、カウンターみたいなテーブルでしょうか、に置いて書いてるんですけれども、そのテーブルの扱い、カウンターの扱いが絵画として非常に魅力を感じる、その辺が非凡な感じがして驚きました。皆さん、岸田劉生という作家、絵描きをご存知でしょうか。あの麗子像で有名な、自分の娘さん麗子像というね、作品で有名な油絵画家なんですけれども、あの人の描くリンゴ3つくらい、緑色のね、リンゴを3つくらい並べた油絵の作品があるんですね。で、その作品っていうのは一見ね、リンゴらしくないっていうか、すごく硬くてまずそうな、だけれども目が離せなくなるような不思議な雰囲気を醸し出す、そういった作品なんですよ。このリンゴを見た時に、ちょっとね、岸田劉生の描くリンゴのような抗えない魅力というか、なんか不思議な感じを受けました。で、リンゴだけではなくて、リンゴとこのテーブルのこう考え方というか、入れ方、作品にしようとしているこのテーブルも絵としての魅力をうまく醸し出しているんですね。そんなところがこの作品を見た時に私が驚いた理由です。びっくりしました。あとね、ここかな、反射光というか、多分右上からの光でハイライト、そしてテーブルに映った、結構つるっとしたテーブルだと思うんですね、映った光が反射しているこの接地面、この設置しているところを接地面とよく呼ぶんですが、ここの反射光がすごくね、絵の魅力を引き出している、そういった感じがします。そして形を誠実に追っかけている、リンゴが個体差がある、リンゴってそういうもんだと思うんですが、この上の部分のカーブ、不思議なカーブ、たまたまそういう形していたリンゴなんでしょうけれども、そのカーブをうまく感じ取って絵に昇華している、作者の感性というか、このモチーフを見た時にどう感じたかっていうのが非常にダイレクトに伝わってくる表現が魅力的な作品だと思いました。まず私の第一印象、この作品を見た時にあっと驚いた部分をご紹介しました。さて、次に君人さんの紹介をちょっとしていきたいと思います。一応ね、このアンケートに答えていただいた内容を YouTube で公開しますと言ってありますので、言っちゃいけないことはわかるように記載してくださいってあるんで、まあ、ここ書いてある内容はね、言っていいんだと思うんですけれども、紹介していきます。38歳会社員、4人家族2児の父親です。今まで絵なんて全く無関係無関心の人生でした。かっこ芸術的なことは才能ある人がやることだと。そんな私でしたが、半年ほど前のこと、小学3年生の息子が漢字テスト0点の用紙を宿題でやり直しさせられていました。いや、これは大丈夫かな、息子さん怒んないですかね。ドラえもんに出てくるのび太くん、リアルのび太くんです、親譲りですということで、まあいいんでしょうか。はい、漢字とは覚えるだけのことですから、特に教えるということもできませんから、せめて同じ空間だけは共有してあげようと思い、隣に座りその作業を見てました。いや、いいお父さんですね。退屈だったので、その使わない問題プリントの裏に鉛筆で息子とよくやるゲームのキャラクターの落書きをしてみました。
その10分ほどの落書きの出来栄えに当時の私、え、俺って実は天才ちゃうん？と、とんでもない勘違いをしてしまい、絵を描き始めてしまいました。笑い。まあその後ご想像の通りの結果でして、知識も練習量も足りてない自分に立ちはだかる壁、びっくりマークがだんだん増えていきますね、の連続で全く上達している実感もありません。どうしたら上手くなるのか。数々の初心者向けとタイトルがついた絵の講座動画を見ましたが、正直初心者向け、この方たちのおっしゃる初心者の定義って何？鉛筆を握った時間か、完成した絵の出来栄えから初心者か中級者を判断？それらの動画を見るたび悶々とした気持ちを抱えていたのですが、この気持ちを解決してくれたのがウニアトリエでした。ありがとうございます。1年後の目標、キャラクターイラストキャラクター漫画を作り、息子娘甥っ子たちを驚かしてやりたい。すごいすごい目標ですね。解決したいお悩み、いろいろあるんですが、上記で描いた絵の初心者ってどこからどこまでをもって初心者とかあるのでしょうか。野球で言えば初めてバットを握った人、これは初心者。そこからバットを握って毎日素振りをしている人、これは初心者。さらにバットを握って毎日素振りをして初めて試合に出た人、結果は散々、これは初心者。魔法のように書き上げながら初心者講座と銘打たれた動画の主たちの姿に、それができない、理解できないから見てるのに自分は初心者でもないのかと心折られそうになったことがありましたので、まあ、これが聞きたいというか、解決したいお悩みですね。次にお好みの辛さは5です。一応10段階の10がマックス超辛で、1が一番甘いという評価なんですが、お好みの辛さは5です。ご意見、本屋さんで指南書いるかなって軽く目を通しましたが、加藤先生の動画でその全てを教えてもらったことですので買ってません。いや、買ってもいいと思いますよ。はい。で、次に作品の制作時間約6時間括弧3日間合計ということは、1日2時間とか3時1時間から3時間くらいを3日間に分けて描いた作品のようですね。用紙はマルマンスケッチブック B4 のサイズ、今これが A4 にプリントされたものなんですけれども、これより少し大きいのが実寸ですね。作品を選んだ理由、作品への思い、リンゴと花で迷いました。迷いに迷いました。リンゴはデッサンといえば定番だよねぐらいのイメージで候補にしました。花は美しいを絵に表現できたらなぁと思いましたが、その技術などありませんので断念しました。余談ですが、妻が花屋さんで生花を買ってきてくれて、最後まで迷ってました。しかし地筆につき、描き終わりかけのリンゴを完成させることを優先しました。ただ完成させたリンゴに後悔はありませんし満足しています。と。好評で聞きたいこと、パースがまだ理解できてません。今回私の作品にはパースは入ってますか？入ってないから自然不自然とかありますか？私は本当に素人なので、ただただモチーフの形を追うことに必死で、そういったことまで考える技術も知識も余裕もありません。しかしモチーフの形さえ合えば自然とパースというのは絵に描けているものなのでしょうか。やはり知識技術を持って描かなければパースとは絵に入らないものなのでしょうか、ということでした。非常にね、アンケートも丁寧にきっちりと書いていただいて、人となりのわかる自己紹介も含めまして、非常に誠実な方だなという印象を受けました。そしてきっと奥様も綺麗なんでしょうね。お花を買って来てくれたそうです。はい。というわけで早速、今回は辛さが5の希望ですので、甘さ辛さ半々くらいの比率で公表していきたいと思います。いいところからいきましょうか。私先ほどこの作品を見ての感想を述べましたけれども、非常に画力のある、絵を描く力の強い作者様だと思います。そういうわけで、私はその経験とか知識、そういったものがなければパースは絵に入んないんですか、みたいに非常にそのアカデミックな勉強をしたかしないかっていうことが気になっているようなんですけれども、私はこの方のこの勉強法というか、絵を描いていく学び方、方法ですね、非常にいいと思います。独学だと思うんですけれども、こういった取り組みで
モチーフを本当に目の前に置いて、家で自分の時間を1時間2時間とかね、お家帰ってご飯食べた後でしょうか、自分の時間をちゃんと捻出して、それで基礎勉強を始めるっていうのでね、この取り組み非常にいいと思いますので、そのまま続けていってください。作品の方向性と取り組み非常にいいと思いますので、自信を持っていただければと思います。で、この聞きたいことにありましたパースについてなんですけれども、パースが理解できてませんっていうことですが、例えば一点投資二点投資というふうな投資図法について言いますと、これはですね、例えばモチーフはリンゴなんですけれども、テーブルがこの画面の中に入ってますよね。で、このテーブルが、このね、手前と奥のこの多分平行に書いてると思うんですが、実際、人の目で見てテーブルを斜め上から見下ろした時の見え方、テーブルの見え方なんですが、おそらくこれね、手前の角度と遠くの後ろ側のこのエッジの角度が若干ね、こういう風に開いてると思うんですね、開いて見えてると思うんですよ。ちょっと書いてみましょうか。ちょっとね、作品の上にかぶせるというか乗っけちゃいますけれども、モチーフがあってテーブルがあって、まあこのように書かれているわけですけれども、この時のこの角度、この角度とこの角度が今ほとんど平行に書かれているようなんですが、実際はこれ見た時におそらくですけれども、若干手前が少し広がって見えている、もしくは今こんな感じね、手前の角度が少し広がって見えている、角度が水平よりも少し立ち上がって見えている、もしくは逆に色がないか、逆に後ろのこの角度がもうちょっと水平に近づいて見えている。これちょっとね、極端な例なんですけれども、手前は変えずにですね、手前の角度は変えずに、このままだとして、後ろの角度が少し広がって見えていたのではないでしょうか。リンゴそのものについて言うと、球体のようなものなんですが、リンゴってね、またちょっと書きますね。リンゴってね、これ上から見ると、今回の例で言うとリンゴがあって、この辺がちょっと盛り上がってるかな、ここちょっと盛り上がりありますね。ここね、ここ盛り上がりがある、ここ盛り上がりがある。ピーマンじゃないですけど、こう張りのあるところがあるんですね。例えばここあとこの辺もちょっと盛り上がってるかな。今4点刺しましたが、おそらく、これ色変えよう。おそらく、こんな風な、上から見たら五角形、頂点が5つある、こういうね、張りのある、こういう張りのある部分があると思うんですね。ここが中心です。そこに対して、もりっとしている部分ですね。こういうね、もりっとしている頂点の部分、これが例えばこう五箇所感じられる、もちろん不揃いな形がね、こう綺麗な五角形になっていることはなくて、自然物なので五角形が歪んでたりいろいろあるんですけれども、感覚が広かったり狭かったりですね、この頂点との感覚があるんですけれども、斜め上からそれを見下ろした時のこのこうホームベース型みたいなこう五角形のこの形の見え方ですね、これがね、綺麗に斜め上から見下ろしてる感じになると、正五角形ではないけれども斜め上から見下ろしてる感じになると、少しこうパースを意識した、パースが感じられるリンゴの図になっていると思います。この例で言うとこれはまあいいんですけれども、よくない例で言うと、例えばこうかな、手前が狭くて遠くが広い、こっち側が広いってことですね、後ろ側が広い、こんな風にこのもりっとしたところが配置されていたりすると、後ろが少しこう立ち上がって見えてきたりするんですが、これはそうなっていないので、比較的綺麗に自然に手前から奥への奥行き感を感じさせてくれます。ただテーブルのこのエッジの角度を見た場合に、ほぼ平行になっているのは、人の目から見た時っていうのは、自分からの距離が近いと広がって見える。まあ、こういうことです。極端な例ですが、
テーブルを、テーブルを斜め上から見たときに、これ自分に近い側が広がって長く、遠くの側が短く、同じ幅の、これ、帯というか、まあ、テーブルだと思ってください。こんな風に、自分に近づけば近づくほど広く、遠くは狭く、同じくここも、この長さとこの長さ、遠くへ行けば行くほど、どんどんとこう、水平に近づきながら、短くなっていく。これがそのパースペクティブ、遠近法と言われるものなんですが、それを意識するとっていうのは自分の目をね、信じると。よく見て、角度を、これね、測り棒を使うといいんですけれども、鉛筆とかでもいいです。角度を確かめると。実はもうちょっと水平に近かったかな。もしくは、この角度、二つ比べたときに手前の方が少しこう、立ち上がって水平じゃなくて垂直に近づいていたんじゃないかなと思います。パースが理解できてないということでしたけれども、今言った2点、リンゴの上の部分、頂点、五角形がどんな風に見えているのか、それから平行線が自分の目の位置から見た時にどんな風に平行じゃなくてちょっと手前が広く見えていたんじゃないかっていうのをもう一回確かめてみてください。それを意識するだけでパースは理解できると思います。はい、次に辛口度5ということで、ここ直すともっと良くなりますよという点、パース以外の部分お話していきたいと思います。非常にね、反射光というか手前に映り込んでいる形よく書けているんですが、これちょっと書き込みます。ここを例えば垂直線と考えたときに、これテーブルもね、これ水平なんですね。水平なものに垂直に置かれている。テーブルは斜めに、見せかけの形斜めですが、こう置かれています。ということはこれ、床面というのは鏡みたいなもので、これをね、ちょうどこうきっちり反射して見えていると思います。どう言ったらいいのかな、このここが、これちょっとはみ出すぎましたね。こんな風に映った時の形っていうのは、ちょうどね、これの相似形、これ湖に映る山とかも一緒なんですが、水面っていうのは常に水平なので、ちょうどね、こんな風に映ると思います。つまりここで映っているこの形、これが斜めにこう映るとしたら、テーブルがね、傾いている、そういった場合はこの軸が傾いているので斜めに映るんですが、実際はこれね、垂直に、ここのシルエットはここに映ってたんじゃないでしょうか。多分これ形の狂いだと思います。おそらくリンゴが転がっていないってことは、テーブルは水平に置いてあるはず、水平なテーブルなはずなので、まっすぐ映っていると思います。これね、リンゴを置いて写真撮ってみて、この映ったシルエットも含めてこうやってプリントした後でね、定規を当ててみるといいと思います。まっすぐなってるかどうかということですね。あとは鉛筆の使い方なんですが、結構ね、私この質感というか鉛筆の、まあ、使っている角度というか使い方、非常にいいと思います。ただ本人がどう感じているかわからないんですけれども、もし紙のザラメに対してちょっともさもさした感じ、紙のザラメが見えすぎているなぁと感じているようでしたら、私はもう一段階固めの鉛筆に持ち替えることをお勧めします。これが 3B とか 4B で書かれているんだとしたら、 B とか HB に持ち替えて同じ作業をしてみてください。どうなるかというと、紙のこう目が凸凹がありますよね。柔らかい鉛筆を使うとね、この上だけに粉がつくんですね。そうするとこのつぶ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 っていうね、ちっちゃい白い点々点がね、どうしてもこう隙間から覗きます。だけど硬い鉛筆の先を使って絵を描く場合、この先端がね、紙の凸凹のね、中までこう入るんですね。これちょっと極端、わざとこうデコボコ、なみなみに書いてますけれども、線を引いた時の鉛筆の角度です。角度が立っていて、ちょっと固めの鉛筆で、で、スッと引いた時にデコボコに沿って、鉛筆の先端、芯が、粉が入ってくれますので、もう少しこのザラメがね、抑制されると思います。ツルツルしたものを表現しようとした時に、結構ね、擦りたがる人いるんですね。ガーゼとかで擦りたがる。で、その擦る理由って何かっていうと、このザラメが邪魔な場合、ザラメを消したい、もっとツルツルの表面にしたいっていう時に擦りたがる人多いんですが、私は単純に擦るんではなくて、固めの鉛筆で、デコボコの隙間に粉が入るように先端を使うっていう方法を試してみることをお勧めします。それだけで表現の幅広がりますので、もうワンランク上のステージに上がれるかなと考えます。はい、今日は第1回目ということで、
だいぶ長々ダラダラとお話ししてしまいましたが、非常にね、力作、一生懸命書かれてるっていうだけではなくて、画力の高い作品、君人様、作品を出品していただきましたので、こんな風に公表させていただきました。これコピーなので、ちょっとこう、実際にこう、マーカーを使ってこう、書いたりしてますけれども、今後もね、ちょっとこういう赤ペン先生みたいな感じで、注意するポイントをね、赤と青でね、記入しながら行こうと思います。一応コピーだということでですね、よくある、トレーシングペーパーを当てて、絵じゃなくてね、その上の絵に描いてるような、そういうつもりで手を入れさせていただきますので、なかなかね、本物の作品にね、こうやって手を入れるっていうのはね、絶対できない、ありえないっていうか、そういうことで、コピーということ。まあ、トレーシングペーパーを当てて描いてるようなつもりで見る方もご了承ください。以上で今日の第1回目の公表、終わりにしたいと思います。どうもありがとうございました。さて、いかがだったでしょうか。公表会っていうのがどんなものなのか、全然わからないっていう人には、これが公表会ですっていうのが、イメージできたかどうだかちょっと怪しいんですけれども、私の公表会はこんな感じですというふうに受け止めていただけると嬉しいです。多分アトリエによって、絵画教室によって、先生によって、公表のスタイルとか、そのやり方は全然違うと思うんですけれども、ネアトリエの公表会はこんな感じで進めていきたいと思います。というわけで、この動画が役に立ったと思われる方は、チャンネル登録、いいねボタン押していただけると嬉しいです。それから、サブチャンネル、犬アトリエというところでも、加藤さんケンちゃんシリーズという絵画教室の講師対談動画というのを上げています。近いうちにまた第何弾だっけ ?18 弾くらいかな。上げようと思っていますので、チェックしてください。以上で今日の動画は終わります。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。